こんにちは、ビムネセラピストのコキアです。はい、今日はですね、おっぱいの日、3のつく日ということで、おっぱいの日のメルマガ動画配信したいと思います。ですね、メールで質問をいただいてまして、そちらをご紹介したいと思います。あけみさんからいただきました。はじめまして、お忙しいところ恐れ入ります。私は3人の子供を母乳で育て、もう45歳になります。もともと小さいバストなのに、デコルテはげっそりとし、あばら骨が見えるほど。バストも上部はえぐれたようにくぼんでいます。痩せている方ではありますが、バランスよく何でも食べていると思います。少し食べ過ぎが続くと、お腹周りにだけ脂肪がつきます。胸やデコルテに脂肪がつく気配など全くないのですが、こんな私でもバスト周りがふっくらとするなんてことはありえるのでしょうか。私も過去にはありとあらゆる方法を試しましたが、ダメでした、ということでメッセージいただきました。ありがとうございます。ではですね、まあズバリ結論から言いますと、大丈夫です。で、だいたいお胸周りに脂肪がつかない方っていうのは、もう本当に肋骨の歪みが強かったり、凝り固まりが強いという場合がもうほぼほぼなので、ここを整えてしなやかにしてあげるっていうのが、もう絶対的な第一条件になります。ただ結構いろいろなものでブログとかメルマガでもお伝えしてますが、この体一部分だけ綺麗にするっていうのが難しいので、なのでここをしなやかに整えるために、足元からきちんと整えていくっていうことをしていただいて、最終的にここをしっかりと土台を作っていく。で、なおかつそのないお胸っていうのは、もんだから大きくなるものではありませんので、体を整えてプラス食事をとっていくっていうダブルでやっていくと、この辺についてきます。で、そこで何でもがむしゃらに食べたらいいかって言ったら、それはまた違くって、きちんと栄養をとっていく必要があるんですね。で、ついてほしくないところについてしまう方は、まずその部分の歪みを取り除く、凝りを取り除くっていうことをしていただくとともに、ちょっと食事の内容が糖質が多すぎやしないかっていったところを確認していただくといいと思います。で、具体的にどんなものを食べたらいいのかっていうのが、これね、はい、めちゃめちゃ本の宣伝になっていきますが、本当に口で私が言うより、こっちのがきちんとまとまってますので、これを見ていただいた方がいいと思います。で、これのそれこそ、そうですね、76ページにこんな食事をとったら方がいいよっていうのが具体的に書いてありますので、これをもとにやっていただくと、ガリガリに痩せ細ってる方は適度に脂肪がついてきますし、逆に変にいらないところにぽよぽよついてる方は、そこがシュッと引き締まってお胸周りがプリッとしてきますので、ぜひともこれを実行していただければと思います。45歳でも全然諦める必要ございませんし、実際にサロンには50代の方でもバストアップされてる方もいらっしゃいます。はじめこの辺がね、ガリガリだったっていう方でも全然大丈夫です。で、張り感をもし求めるのであれば、ね、このまたかよみたいな、宣伝ぶち込んでくんなよって感じなんですけど、別にこれね、宣伝してるつもりじゃなくて、本当にこれ使っていただくと、ビムネエッセンスコキア EX なんですけれども、かなり張り感が出てきますので、ちょっとその授乳でしょぼしょぼになっちゃった方は、根気よく毎日塗っていただくといいと思います。先ほども50代の方がいらっしゃってたんですけれども、その方ずーっともうこれ毎日塗ってくださってるんですよ。で、そうですね、もう1年以上かな、塗られてるんですけれども、やっぱりここ毎日塗ってるから、もともと肌質すごくいい方だったのに、差がすごい開いてきたんですよね。あまりにここの肌コンディションが良すぎるんですよ。なので、まあいいことなんですよね、いいことなんだけど、ここがあまりに良すぎるから、他との差がすごい、ちょっと違和感を感じるぐらい
ここが張り感が出てきているので、なのでちょっとそのしょぼしょぼが気になるようであれば、食事で内側から張りを出していくっていうのももちろんですし、今みたいにあのビブネエッセンスコキアをコツコツね塗っていただくことでもかなり改善できますので、そんな感じでぜひとも楽しみながらお胸のケアをやっていただければと思います。月に1回にはなりますが、皆さんのご質問にこうやって動画でお答えしていこうと思いますので、何かご質問のある方はおっぱいの日のメルマガ動画質問ということで、メールを送っていただければと思います。ちょっとお返事までにお時間かかりますが、気長にお待ちください。はい、ではありがとうございました。またねー。